大きなマイナスと思っていた出来事っていうのは全て、あ、でもあの時が、あの時のあれがあったから今こうなったんだよねっていう、そのプラスの思い出に変えられるんですよ。結果として素敵な未来も手に入ると思ってますね、うん、本気で今でも過去は変えられるって思ってますね。